こんにちは。今日はとても可愛いネット編みのバッグを作っていきます。ネット編みは少しアレンジしておしゃれな感じにしていきます。途中で花模様を作ってとても可愛いバッグにしていきます。使う糸は綿 100% の糸と、こっちはレースの糸。これを一緒にして編んでいきます。今回この糸とあとこの色のレースを使って編んでいくんですが、以前編んだものがこんな感じで、これはこのミックスカラーを使って編んでいます。これとこれで編んでいます。で、お好きな色を合わせて作ってください。この糸はダイソーさんのリサイクルコットン 100%。色はシェルピンク。これは少し前のものなので 50g。50g で約120メートル。使用かぎ針の目安は8号。これもダイソーさんの糸で、レースヤンのグリッターピンク。太いもので、使用かぎ針の目安はレース針の0から6号。これとこれを一緒にして編んでいきます。この糸はこんな感じで、太さは 1.5 ミリぐらい。レースの方は少しキラキラとしていて、太さは1ミリぐらい。これとこれを一緒にして編んでいきます。針は7号を使います。あとはマーカーととじ針を使います。まず底を作っていきます。鎖を編んで細編みで1周だけ編んでいきます。この鎖の数は20、27、34、41、48、48、55、62、69。このどれかであれば大丈夫です。私は今回鎖を48。鎖48編んで、だいたい30センチの幅にします。好きな鎖の数で好きなサイズにしてください。鎖編みをしていきます。この鎖編みは少しだけゆったりと編んでいきます。このまま必要な数だけ鎖を編んでいきます。必要な数だけ鎖を編んできました。この状態で長さは31センチ。次にこの周りを細編みで一周します。楕円形の形にしたいので、端の鎖に細編み3つ、こっちにも3つで楕円形にします。細編みをするので鎖をもう一つ、一つ戻って二つ目に細編み。この時は裏返して、この糸が盛り上がっているところ、ここに細編みをしていきます。針から1、2、二つ目に細編み。これが一つ目の細編み。マーカーをつけておきます。同じところにもう一つ細編み。これで一つの鎖に細編み2つ。この鎖には細編み3つ編むんですが、まず2つ編んで、くるっと編んで、最後にもう一つプラスして全部で3つにします。
次から一つに一つずつ細編みを編んでいきます。このまま一つに一つずつ、端では細編み3つ、その手前まで編んでいきます。ここからスタートして反対側まで来ました。これが最後の鎖。この鎖に細編み3つ。まず1つ目、次は2つ目。2つ目を編むときにはこの糸端を向こうに寄せておきます。で、この状態で2つ目、次は3つ目。3つ目を編むときにはこの糸端を手前に寄せておきます。で、3つ目、こうすると結び目が横に倒れるので後で仕上がりがきれいになります。次から一つに一つずつ、まずこの3つ入れた隣、ここに細編み、この糸端は編みくるんでいきます。次もこのまま細編みを続けて、でこの手前まで編んでいきます。一周してスタートしたところまで来ました。このマーカーのついた細編みの入っているところが最後の鎖。ここに細編みを1つ、これでこの端の鎖に細編み3つ、こっちも3つで楕円形ができました。1つ目の細編みに引き抜きます。これでつながりました。で、今引き抜いた糸、ここにマーカーをつけておくと後で便利です。この引き抜いた糸、次から側面を編んでいきます。まず鎖3つ、1、2、3、隣に長編み1つ、鎖の根元はここ、この隣に長編み、これで鎖3つと長編み1つ。次から四角を作っていきます。鎖1つ、足元1つ飛ばして2つ目、長編みをします。これで四角ができました。次も四角を作ります。鎖2つ、足元1つ飛ばして2つ目に長編み、ここは鎖1つの四角、ここは鎖2つの四角、次は鎖1つ、足元
1つ飛ばして2つ目、隣に長編み、これを繰り返していきます。次は鎖1つの四角、次は鎖2つ、足元は1つ飛ばして2つ目、鎖1つで鎖1つの四角、鎖1つ2つ1つ、1、2、これを繰り返して一周します。一周編んできました。今鎖2つの四角を編んだところ、次に鎖1つ、足元は1つ飛ばして最初の鎖の下から3つ目、ここに引き抜きます。ここは引き抜いた糸なので数には数えません。1、2、3、鎖1つを編んでから1、2、3で、上は2本で下は1本、この位置に針を入れて引き抜きます。これでつながりました。次は2周目、下と同じです。鎖3つ、隣の長編みに長編み、鎖1つ、長編みに長編み、これで四角の上に四角、次は鎖2つ、1、2、長編みの上、また鎖1つ、四角の上に四角を編んでいきます。これで1周します。2周目の終わりまで来ました。今鎖2つの四角を編んだところ、また鎖1つ、
最初の鎖の下から3つ目引き抜いて、これで2周目が終わりました。3周目は2周目と全く同じ鎖3つ、長編みの上に長編み、これで1周編んで、また鎖1つ、鎖の下から3つ目引き抜いて、また鎖3つ、これを繰り返してしばらく編んでいきます。20センチ編んできました。段数は15段。ちなみに横幅は31センチ。私はこれぐらいにして、次に花模様を作っていきます。鎖3つ、1、2、3、長編み、鎖1つ、このまま花びらを作ります。糸を伸ばします。伸ばす長さは下の長編みよりも少し長いぐらい。指で押さえて絡めて鎖の中に針を入れます。上が2本で下は1本の位置。これで糸を引き出して、これが花びらになります。同じことをあと2回。2回目。3回目。これが1枚目の花びら。次はここに2枚目の花びら。3枚目。まずこの鎖2つの四角の角、指で押さえて糸を引き出しました。同じことをあと2回。これで3回糸を引き出しました。同じことをここで3回糸を引き出します。これで花びら1、2、3、これを一度に引き抜きます。この時このまま引き抜いてもいいんですが、この長い糸の根元を指で押さえて、で全部引き込まれてしないように指で押さえておくときれいに出来上がると思います。このループの中に針を入れて、で糸を引き出します。で引き締めて、これで花びら3枚。次は4枚目。鎖1つ。これは引き締めて、この糸をこのまま伸ばします。伸ばす長さは長編みよりも短いぐらい。またここで絡めて
花びらの中心、ここから糸を出します。1回、2回、3回、これで3回糸を引き出しました。これを一度に引き抜きます。これが4枚目。鎖1つでギュッと引き締めて花びらができました。次は下の長編み、この2本の長編みの上に長編み、今花の半分を作っています。次の段を編むときに上の段を作っていきます。今長編み2つ編んで、次また花びら、ここと同じように編んでいきます。長編みの後に鎖1つ、これを伸ばして絡めて糸を引き出します。あと2回。これが3回目。次はこことここ。これが2枚目。ここが3枚目。指で押さえて引き抜いて、引き締めて花びら3つ。次は4枚目。鎖1つ伸ばして1回、3回、一度に引き抜いて4枚目。鎖1つ、次に長編み。この長編み2つの時には長編みの上に長編み、また同じ長編みの上に鎖1つ伸ばして3回糸を引き出します。次はこことここ。引き抜いてで4枚目、鎖1つ伸ばして鎖1つでまとめます。で長編みの上に長編み、
こんな感じで一周します。花模様1周目の終わりまで来ました。今花びらを編んで鎖1つ、最初の鎖の下から3つ目引き抜いてつながりました。次は花の上のところ鎖3つ、長編みの上に長編み、鎖1つ、花の中心に花びらを作ります。絡めて花の中心、糸を引き出します。これをあと2回、2、3、これを一度に引き抜きます。鎖1つでギュッとまとめます。鎖をもう一つ、もう一度花びらを作ります。絡めて2、3、これを一度に引き抜いて鎖一つでギュッとまとめます。鎖一つ、これで長編みの次に鎖一つ、ギュッとまとめた鎖一つ、間に鎖一つ、ここはギュッとまとめた鎖で鎖一つ、次は長編みの上に長編み、また花びら、まず鎖一つ、中心に針を入れて1回2回3回、一度に引き抜いて鎖一つでギュッとまとめて鎖をもう一つ、また花びら、引き抜いて鎖一つでギュッとまとめてもう一つ長編み、こんな感じになります。鎖一つ、もう一つ鎖、ギュッとまとめてもう一つで長編み、これで一周編んでいきます。花模様2周目の終わりまで来ました。今最後の花びら、鎖一つでギュッとまとめてもう一つ鎖、最初の鎖の下から3つ目、これで模様がつながりました。で、次はこの部分、花模様を作らないで四角を編んでいきます。鎖3つ、長編み、この花の上に
四角を作っていきます。鎖1つ、花びらに長編み。この花びらをまとめたところ、これで四角ができました。下と同じように編んでいきます。鎖2つ、また花びら、このまとめたところ、鎖1つで長編みの上、これを繰り返していきます。長編みの後に鎖1つ、1、2で花びら、鎖、これを繰り返して1周します。花模様3周目の終わりまで来ました。最後も四角を作ります。鎖1つ、最初の鎖の下から3つ目、引き抜いてつながりました。次は花模様、ここと同じように編んでいきます。鎖1つで伸ばして、次はここに花びらを作ります。さっきと同じ1、2、3、次はここ、これを一度に引き抜いて、ぎゅっと引き締めて、で花の上に花びらができています。で4枚目、鎖1つで長編みの上に長編み、下と全く同じです。でまたこれでぐるっと編んで、次の周はこの部分、ここを編んで、で私はこれを2段か3段か編みながら好みの深さにしていこうと思っています。お好みの段数編んでストラップを作っていきます。27センチ編んできました。私はこれぐらいにします。最後に細編みで1周します。
で1つ、根元に細編み、次はここ、次は鎖の下、長編み、2つの鎖の下には細編み2つ、これで一周します。細編みで一周してきました。最初の細編みに引き抜きます。これでつながりました。次はマーカーをつけます。ストラップを作る位置にマーカーをつけます。まず底を見て模様を整えて、大体の脇の位置にマーカーをつけます。で、数を数えて、こっちも数えて、同じ数になるようにします。次にストラップを始めたい位置にマーカーをつけます。私はこの長さを、中央が12センチ、脇は 10.5 ぐらい、こっちも、ちなみに細編みの数はこのマーカーとマーカーの間から19、こっちは17、マーカーとマーカーの間が17、こんな感じでつけました。多少変わっていても大丈夫です。糸の出ているところから、この脇につけたマーカーは必要なくなったので外しておきます。鎖一つで細編みをしていきます。これが一つ目の細編み。後で分かりにくくなりそうだったらマーカー。次はここ。一つに一つの細編み。で、ここまで編んでいきます。一つ目のマーカーの手前まで。これが一つ目のマーカー、二つ目のマーカー、こっちが三つ目、四つ目、一つ目のマーカーの手前まで来ました。マーカーのところにも細編み、次から鎖を作っていきます。まず一つ目、この一つ目の鎖にマーカーをつけておきます。後でここが小さくなって見えにくくなるので、マーカーをつけておくと便利です。次は2つ目、3つ目、4つ目、このまま好きな長さになるまで作っていきます。この鎖編みはあまりきつくならないように編んでいきます。このまましばらく編んでいきます。鎖編みを47センチ編んできました。鎖の数は63。私はこれぐらいにしていきます。
ある程度編んだら、ここで仮に留めてみて、で腕を通してみて、好みの長さにします。私は47センチ。次にマーカーのところにつなぎます。この時はまずねじれていないか確かめて、最後の鎖にマーカーをつけます。ここも後で小さくなって編みにくいのでマーカーをつけておきます。2つ目のマーカーにつなぎます。この時は鎖、長い糸でマーカー、手前から向こう細編みでつなぎます。これでつながりました。次から普通に一つに一つ、このまま細編みを続けます。細編みを続けて、またマーカーのところで細編みをして鎖、同じ長さだけ鎖を編んで、4つ目のマーカーのところに細編みでつなぎます。で、スタートしたところ、ここで最後に引き抜いて、また鎖1つで細編み、1つ目のマーカーの手前まで編んでいきます。鎖編みを2本編んで、1つ目のマーカーの手前まで来ました。今足元を見ると細編みが1つ、ここに細編み、次は鎖の出ている細編み、この鎖の出ている細編みの両脇から糸を出します。こことここから糸を出します。で、カーブにします。で、鎖の出ている細編みの手前、糸を出します。次は一つ目の鎖、ここにはマーカーをつけています。ここに針を入れて糸を引き出します。表でも裏でも大丈夫です。私は裏に針を入れて、これを一度に引き抜きます。これでカーブができました。次から一つずつこのまま反対側のマーカーのところ、ここでまたカーブを作ります。なのでここぐらいまで細編みをしていきます。今一度に引き抜いた糸にマーカーをつけておきます。このまま続けていきます。細編みをして2つ目のマーカーの手前まで来ました。今足元を見ると最後の鎖、マーカーをつけた最後の鎖、ここでもカーブを作ります。この鎖の出ている細編みの両脇から
糸を出します。この細編みの両脇、まずこの最後の鎖、次はこの細編み、ここから糸を出します。まずこのマーカーがついている最後の鎖、糸を出して、次はここ、一度に引き抜きます。これでカーブができました。今引き抜いた糸にマーカーをつけておきます。次から一つに一つずつ、でこのまま細編みを続けます。細編みを編んで、またここで鎖の出ている細編みの両脇、ここから糸を出して、次はここで一度に引き抜きます。細編みを編んで、またここでも鎖の出ている細編みの両脇、ここから糸を出して、ここからも糸を出して、一度に引き抜きます。でまた細編み、ここで引き抜いて、また鎖一つ細編み、この一つ目のマーカーのところまで編んでいきます。細編みを一周編んできました。これは一つ目のマーカー、足元を見るとマーカーの手前に細編み一つ、ここに細編み、普通の細編みをします。次はマーカーのところをスキップして、次の細編み、ここはスキップ、次の細編み、このまま次の細編み、これでつながりました。でカーブができました。次から一つずつ、このまま細編みをして、ここでまたマーカーをスキップします。ここまで編んでいきます。次の付け根まで来ました。またここでも細編み、スキップ、細編み、スキップして、これでつながりました。次からまた普通の細編みで、このまま反対側も同じように細編み、スキップ、細編みで細編みをして、ここでも細編み、スキップ、細編みでスタートしたところまで編んでいきます。鎖の上に細編みを2周編んで、スタートしたところまで戻ってきました。最後は針で始末します。少し長めに糸を残して、最後の細編みから糸を抜きます。これが一つ目の細編み。その隣に針を入れます。1、2、手前から向こう、これが最後の細編み。
最後の細編みの上から針を入れます。大きさを揃えて、あとは裏でほどけないように隠します。行ったり来たりしてほどけないようにします。次は最後になります。この内側を細編みで一周します。細編みで一周すると見た目が整うのと、あと丈夫になるので細編みで一周します。ここぐらいから始めます。2本の糸の下、鎖1つで細編みをします。この糸端は編みくるんでも大丈夫です。これが1つ目。次はここ。次はここ。この2本の糸の下。次はここ。ここの端。ここは角になるので、こことここで糸を出して一つにします。でカーブを作ります。まずここ、次はここ、角のすぐ隣、この3本を一度に引き抜いてカーブができました。次から一つずつ普通の細編みをしていきます。この細編みを続けて、ここでまたカーブを作ります。ここまで編んでいきます。次の角まで来ました。またここでカーブを作ります。まずここ、次はこの端、ここら辺から糸を出します。まずここ、次はこの端、3本を一度に引き抜いて、これでカーブができました。次から一つずつ、まずこの端、次はここ、また一つずつ、このまま細編みを続けます。で、ここまで編んでいきます。内側を一周してきました。最後はまた
針で始末します。少し長めに糸を残して最後の細編みから糸を抜きます。で、さっきと同じように糸端を隠します。端の細編みの隣1、2で、最後の細編み裏に出して大きさを揃えて、あとは裏で隠します。行ったり来たりしてほどけないようにします。反対側も同じように内側を細編みで編んでいきます。とても可愛く出来上がりました。サイズを測りました。上から下まで30センチ、横幅32センチ、ストラップは45、使った糸の量は 160g、このコットンの方が 100g、こっちが3玉使いました。こんな感じになりました。最後までご視聴ありがとうございました。